初めてのツーショット会です。緊張してまーすなんかやっぱり直接近くで見られるから顔きれいにしないとって思ってメイク始めたら全然まだ終わってないんですこんにちは。こんにちは。メイクが全然進みません。こんにちは。暑いですね。皆さんお気をつけてお越しください。とっても暑い。え、会場って暑いんかな。どうなんだろう。会場涼しいといいな。でもなんか涼しすぎて寒い時あるもんね。こないだおしゃべり会の時めちゃめちゃクーラーが自分に直撃する席に座ってて、おしゃべり会中めちゃめちゃ寒かった激寒、震えながらおしゃべり会して。こんにちは。こんにちは。暑いな。今日はなんだか寝足りないです、とっても今日はメイクちゃんとしなきゃと思って結構早起きしたはずなんだけど、全然メイクが進んでない。なんか今日はベースメイクに時間かかっちゃった。こんにちは。ハタ、ありがとうございます。なんか最近もうなんか顔の調子がめちゃめちゃ悪くって、すごいなんかメイクに時間がかかっちゃう。で見る限りでお肌ツヤツヤ。本当？そう、今お肌のメイクめっちゃ頑張ったから嬉しい。もう今まだお肌のメイク
に想像以上に時間がかかって、いつもペッペッペッってやるけど、今日は直接肌見られるからちゃんとしようって思って頑張ったらめっちゃ時間かかって、なんか予想してたメイク時間を大幅に超えました。髪の毛もしてないのに時間がないです。とってもだって目のメイクまだ全然してないんだよ。ほら全然してない、目のメイク。想像以上に時間がかかりました。なんか久しぶりにめちゃめちゃ近くで見られるからさ、なんか緊張してなんかいろいろ試行錯誤してた。そう、途中で配信、あ、別にでも最初からそういう予定でいたんですけど、全くあのフルメイク完成させてから配信しようと思ってたわけじゃなくて、そうメイク途中で配信するっていうのを決めてたんですけど、そうでも思ったところまで進まなかったって感じです。進めるところまで進んで配信しようって思ってたけど、想像以上に進まなかったっていうこと。こんにちは。もうなんか顔がブスすぎてマジでやばい。皆さん直接見てブスって思っても嫌いにならないでください。間近で見たらこいつめっちゃブスやんって思うかもしれない。でも嫌いにならないでください。もうなんか最近さ、やだ、本当にやだ、ブスって思われたくないっていう思いでさ、気づいたらめっちゃメイク、あのメイク濃くなっちゃっててさ、わーやっちゃったって。でもだからといって薄メイクだったらめっちゃブスだし、でもメイク濃くしたらみんなが嫌なのは分かってるけど、なんか気づいたらめちゃめちゃ重ねちゃってて、そうブスやだブスやだって思いながらメイクしてると、気づいたらなんかなんかもうギャルみたいなメイクしちゃってる。こんにちは。こんにちは。からね、ちょっと今日はみんなに直接見られてどう思われるかが怖いです。本当に怖い、マジで。え、直接見たらめっちゃブスくね、もう好きじゃないとかなったらどうしよう。みんながお願いだからそういうこと言わないで。お願いだからそういうこと言わないで。おはようございます。から今日はもう本当にめちゃめちゃベースメイクに時間かけたけど、なんか今日すごく目の調子悪いから
悲しくなってくる。なんか最近毎日目の、まあまあ常になんか、まあ昔からなんだけど、最近めっちゃなんか目の調子悪いんだよね。実物5割増し、いや私マイナスですよ、マイナスマイナスです。公園で見られるのと違うでしょ。だって公園はそんなに近くないじゃん。近くないから、まあひなは公園の時も今日初めて公園行きますとか言われると怖いっていつも思っちゃうだって今までは配信とか写真で見て好きになってくださった方が公園に来た時に、え、全然違うんだろうって思われるのが怖い。でも今日は公園以上に近いんだよ。それは違うでしょ。だってめちゃめちゃ近くに顔があるんだよ。見送りはそこそこ、いや、お見送りはね、ごまかそうと思えばごまかせるそう、お見送りはそんなに近くないから。いや近いよもちろん、でもやっぱりこういうツーショットとかに比べたら近くないから、ごまかそうと思えばごまかせる。そう、一瞬の表情だしね。ひなの中では結構違うのよ、ごまかしてるもん。いつも初めての方が来た時ごまかしてる顔をその一瞬のそのすれ違いざまの顔をごまかしてる。そう、そう、まあちょっとあっという間に時間になっちゃったんですけど今日はよろしくお願いします。楽しみでも本当に待ってます。ではランキング見ます。13位、あつこさんありがとうございます。12位、なんて読むの、3000位、なぎさんありがとうございます。11位、けいわんさんありがとうございます。10位、すいばらのあかてぃさんありがとうございます。9位ジェビさんありがとうございます。8位なべとしさんありがとうございます。7位なかさんありがとうございます。6位ゆずきちさんありがとうございます。5位ととちゃんさんありがとうございます。4位ずるさんありがとうございます。3位うちーさんありがとうございます。2位ましおさんありがとうございます。1位やまさんありがとうございます。はい、では今日はよろしくお願いします。またねー、後でお会いしましょう。ありがとうございました。よろしくお願いします。気をつけてお越しください。